なんかのうんちを踏む渡る。巨大淡水魚を刈り取るためいつもの川で竿を出していると、なんかのうんちを踏む。これは非常に由々しき事態。この後の兆候にも強く影響する。バケツの水で洗い流し、芝の上でうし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 。犯人絶対許さねえで辺りを見回すと、絶対こいつらやー。密かに報復の計画を立てる渡るであった。